実は元夫婦だった芸能人5選、市松平健、大地魔王、1987年に共演し直後交際が噂されていた二人は、1990年に結婚しましたが2003年に離婚、お互い今は再婚しているそうです。に吉田拓郎、浅田美代子、アイドル歌手として活躍していた浅田美代子に吉田拓郎が楽曲提供したのが交際のきっかけ、1977年に結婚しましたが85年に離婚、サンタ高岡宗介宮崎葵、二人の恋のキューピッドは栗山千明だったそうで、お互い10代の頃に知り合い7年の交際を経て結婚しましたが4年半で離婚、4西川貴教、吉村由美とフィー、1999年に結婚し2002年に離婚、共に同僚者ゆえに相手の音楽活動に口出ししたくなり、それぞれのペースに気づき離婚したとも言われています。ご神道晴れはじめポルノグラフィ長谷川京子、2008年に結婚し子供も2人いる彼らですが、13年の長い結婚生活にピリオドを打ちました。お互い合意の上で離婚したので慰謝料などはなしとのこと、ほとんどの人が再婚していますね。やはり芸能界で活躍されている方は引く手あまたなんですね。